こんにちはの動画では Mac でアプリをアンインストールする方法をお見せします。そのためにはまず Finder を開いて、次に Finder の中のアプリケーションに行きます。ここにあなたのアプリがすべて表示されます。そしてアンインストールしたいアプリの名前と詳細を確認し、慎重に選択し、確実にドックのゴミ箱に移動することができます。その後、パスワードを入力してください。そしてアプリがインストールされました。また、アプリを一度クリックすることでもできます。次にコマンドデリートをクリックします。それで解除されました。今日はこれで終わりです。いいねとチャンネル登録を忘れないでください。次お会いしましょう。